こんにちは、時の小石です。今回は自宅からすぐ近くの場所に化石で有名な川があったのを知ったのでやってきました。化石には詳しくありませんが、何か変わった石があればいいなと思います。お、これが化石かな。貝っぽいけど、全くわかりません。化石についても、勉強したくなりました。こういうのが、たくさん落ちています。これはホタテっぽい。ここまではっきりしていると、化石というより、貝。これもそう。ホタテっぽい。まあ、貝の化石は天然のカルシウム肥料として大量に販売されているのを見かけるので、このレベルは珍しくないのかも。そういえば、この辺りの地面すべてが貝とかの化石なのかもしれません。あ、メダカ。メダカ、好き。熱帯魚を飼っていますが、メダカも飼ってみたいです。小さなテラリウムを作って、2匹くらい泳がせるのもいいかも。景色が綺麗なので、石拾いを忘れていました。でも、この川には、化石はあっても、お目当ての石はなさそう。これはどうかな？ああ、取りにくい場所に。おりゃ、ど根性。頑張ったけど、珍しい石ではなかった。これはどうかな？お、好きな発色。緑色に赤、これがジャスパーなら大好きなブラッドストーンになるんだけどな。うん、化石で有名な川でもお目当ての石には巡り合えませんでした。でも、綺麗な景色に心を癒されました。さて、近くにあるもう少し小さな川へとやってきました。地質図を参考に探した初めて来る川です。あ、ウシガエル、かわいい。でかい。何かないかな。こういうたまりは怪しい。
お、これは。メノウです。このタイプのメノウはもう持っているので、リリースするレベルですが、まさかこんな身近な川でメノウが見つかるなんて。もっと何かあるかも。ぐぬぬ、何もなかった。自分ルール、掘った穴は戻す。自然を敬う心を忘れずに。お、またメノウ発見。産出報告のない身近な川で、メノウを見つけると感動する。綺麗だな。再びメノウ発見。これもメノウかな。なんかすごく透明なんですけど。こんな透明なメノウを見つけたことない。もしかしてガラスとかのスラグかな。わかんないや。おお、これは経過僕で間違いないでしょ。これは真っ黒な経過木。まさに木そのもの。沢の音に耳をそばだてているときに、何気に足元を見ると。うおー、これは、もしかして、絶対、確保したい。やっぱり、真っ黒な経過木。経過木は好き。どれだけの年月を経て、木から石に変わったのか。それは、本当にとてつもない時間。この木が経過した時間に比べたら、人間なんて、ほんの一瞬の時間。自分なんて、なんてちっぽけな存在なんだろうなと思う。そう考えることで、不安にも思うし、少し安心したりもする。自分が石に魅力を感じるのは、芸術的な美しさがあるというのは言うまでもありませんが、それ以外に、想像する範囲を超えた時間を経過しているという事象に、畏怖の念を抱いているからなのかもしれません。次回は、そんなお石様を
祀る台座を作ってみたいと思います。自分でも何言っているのかわからなくなってきましたので、今回は終わりにします。ご視聴ありがとうございました。